10年前ぐらいは山崎パンって古い看板が立っててタバコだったりとか軽いサンドイッチとか山崎製パンを置いて並べてやってるちょっと商店みたいな感じだったらしいんですけど、そこが閉店して、でおばあちゃんが一人で住んでたらすらしちゃったらしいんですけど、畳だったんですよね2階のもともと。そこを板間にこう張り替えて自分たちでオーナーと、僕もそうですし、もうスタッフあと2人3人ぐらいいるんですけど、みんなでこう作り上げた店です。やっぱいいコーヒーなんですけど、まあ、価格が本当に安くなってるので、そのリーズナブルかついいお豆を、すごいグレードのいい豆をご用意しているので、まあ、うちでおすすめしてたのは、エチオピアの豆だったり、ケニアの豆だったり、ちょっと何ですかね、バランスがいい豆よりも少し一癖のある豆とかの方が、まあ、皆さんこうびっくりしていかれるので味が違うっていうのがすぐ分かるので、焙煎度合いで結構それも甘みがある焙煎の仕方っていうのをうちはしているので、で夏なのでかき氷を新しく始めて、自家製シロップでもう当店で作ってるものなんですけど、まあ、当店のコーヒー豆を使ったコーヒーシロップなんかはすごくいいかなと。本郷2丁目に突然現れたオアシスのようなお店だと思います。結構週に何回もお昼と夜にお邪魔させていただいてます。夜もですか？はい、夜も、店長が、バー源という名前でバーをやられていて、奥にあるんですけどアットホームな空間になってます。あと植物があって、この植物をこう買い求められる方も多くて、植物を目当てにいらっしゃる方も結構いらっしゃるかなと思いますので、はい、もう本当自分たちで一から作ったものばかり置いてる感じになってます、ね、手作り感を楽しんでいただいたり、これからお客さんとこう盛り上げていこう、作っていこうっていう、そうお客さんと作っていけるお店だったらいいなって、そういったところも楽しんでいただければなと。